こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も今やらんでいつやるか、講談社のための前後前画作例集から前後を一つ選び、その解説文を読み、後からそれを半紙に毛筆で書いています。今日の言葉はマカ・ハンニャー・ハラミツです。出典は前縁世紀です。マカとは偉大な、ハンニャとは知恵のことです。仏教でいう知恵とは、賢いとか才覚があるということではなく、物事の根本と真実の層を見る心の働きのことです。我々の日常は表面的当座のことに迷いがちですが、心の目が開けてくると無我となり、物事の根本や真実の層を見ることができます。道元禅師が目は横に、鼻は縦についているという人間の本来の面目が分かったと言われるのも、ハンニャの知恵の働きです。このようにハンニャの知恵は偉大ですから、マカハンニャというのです。ハラミッタ、普通は他を略しますが、ハラミッタとは彼方の彼岸に渡るという意味で、したがってマカハンニャーハラミツで偉大な知恵によって悟りの世界に渡るという意味になります。一般に読まれるマカハンニャーハラミッタ心経とは、偉大な知恵の要点とされる空の考え方を説いたものです。それではマカハンニャーハラミツを書いてみます。ご覧いただきありがとうございました。